相模王のグルメイーターズ。今回は先月2日に浅溝台にオープンした卵料理専門店南玉小川屋を訪問し、だし巻き卵定食を食べています。卵がとてもふわふわしていて、だしのうまみもよく効いています。お、想像以上にふわふわだ。このだしめっちゃいいし、癒されるうまさだね。あと醤油をかけて食べたらさらにうまみが増してきた。よし、俺も醤油かけて食うぞ。めちゃめちゃうまくなった。ご飯に豚汁におしんこがあるから栄養バランスがいい。それとこのメニュー限定の5種類の小鉢の中から3種類選べるシステムが気に入った。だし巻き卵がメインだから大根おろしがおすすめだと思う。さっぱりとした食感で食べれるからね。